はい、今回はですね、公民 P さんをやっていきたいと思います。なので、ノートの一番上に P さんというふうに書いてください。で、教科書ですね、開けていきましょう。こっちのページですね。はい。じゃあ、どんどん読んでいきます。四角さん、右のグラフ1、2を見て次の問いに答えなさい。右のグラフね、こっちですね。グラフ1は日本における1950年から2018年までの合計特殊出生率、はい、これ意味不明ですね。1人の女性が一生の間に産む子供の平均人数の推移を示している。だから何人ぐらい子供産むんですかと、そういうような話ですね。これちょっとぶわっとこれ見てみましょうか。これ最初は 3.65 やから1人の女性が3人とか4人とかを産んでたということになるわけなんですね。すごいですね。ところが今は 1.42 しか産んでいないから、1人か2人ぐらいしか産んでいないということですね。子供を2人以上産んでいると人は人口は増えていくけど、2人以下つまり 1.42 だったらどんどん人口は減っていっちゃうと、そういう状態ですね。だから少子化と呼ばれているわけですね。続き読んでいきましょう。1950年の合計特殊出生率は2018年の約何倍であったかっていうことですよね。はい、ここ、ポイントがあるので緑ペンで、チェックしていきましょう。ほにゃららはに丸して、ほにゃららのに丸して何倍と、こういうところですね。ここに注意していきましょう。はい。で、教科書の方に、ノートの方にはですね、あれ、はい、すみません、ちょっとバグりましたね。はい、これで OK です。四角3というふうに書いてもらって、カッコ1というふうに書いてもらって、ここ非常に大事なところなんでね、青ペンで書いていきましょうね。なんで毎回こんなの、はい、A は B の何倍と、こういう問題めちゃくちゃよく出てきますよね。これは社会だけじゃなくて理科とかね、数学とかね、他の科目でも出てくるので覚えていきましょう。で、今回の A の部分は1950年の合計特殊出生率になりますから、1950年は 3.65 ですよね。なので計算式としてはここが 3.65 になるということですね。で、和のところは和は割るをしてください。和は割り算の割るやと覚えておいてください。で、次2018年の何倍かやから、2018年は 1.42 というふうに書いてあるから 1.42、はい、A は B の何倍ときたら A 割る B と、これを覚えていきましょう。そしてこれいこうと、こういうことですね。で、次この割り算も非常に難しいんですが、ここ本文見ていきましょう。小数第2位を四捨五入してねというふうに書いてます。そして、小数第1位までの数字で答えなさいということなので、はい、さあ今から割り算していきましょう。この小数の割り算非常に難しいので、しっかりとマス目に合わせて書いてください。マス目に合わせて、皆さんはね、ドットが入っているノートをちゃんと使っておりますでしょうか。このドットのラインをちゃんと見ながらですね、こういうドットね、ちょっと先生のドットないから、これなんかドットあるやつ欲しいな。はい、このドットをね、しっかり見ながらね、3.65 割る 1.42、 このドット通りにね、ちゃんと入ってるかどうかまたチェックしますからね、気をつけておいてくださいね。ね、はい。で、この小数の割り算難しいところは、まずこの 1.42 のここに小数があるとダメだから、はい、1,2 とまずこっちに2個ずらしてあげてください。はい、赤ペン使ってね、一緒にやりましょう。で、左のやつだけずらすとエコひいきやから、こっちの右側の 3.65 についても、ずらしてあげる。で、ずらした瞬間この小数点を上に上げていってください。上に上げていってください。いいですかね。で、そうするとここは小数点の位置ですよっていうことが分かるので、そうすると今小数第2位を四捨五入してって言ってるから、
小数第2ってここのゾーンだなってことが分かるわけなんです。分かりますか？これが、整数のゾーンですね、ここね。でここが小数第1のゾーン、だからここが小数第2のゾーン、これ第1、小数第2のゾーンになると。だから小数第2まで計算するしてっていうのはそこまで計算しってことなんですよね。はい、まあ、こういうような感じでね、こう目標をしっかりと定めるっていうことが大事なので、しっかりとねマス目に合わせて書くっていうのをできるようにしていきましょう。そしたら365の中に 1.42 は何個入りますかということで、まあ、2個ぐらいは入るね。2人が4と4、2が8と2、1が2と、はい、5から4引いたら1、10から8引いたら2、4からこれ8にしましょうか。はい、これ81で、その時にここに0が入る。この810の中に 1.42 は何個入りますかということですね。まあ自分でね一遍計算してみてください。で、できたらこの動画をねもう一回スタートという感じすればいいんじゃないでしょうか。これ5個ぐらいが入りますかね。5、20、5、4、20、5、15。おお、いい感じいい感じ。はい、ほんでこういうふうにしてなら100と、はい、これね。でさらにこれ0入れ、この1000の中に142何個入るやん。8個かな、9個かな、いや5個、ん5個で710やから7個ぐらいかな。7にしてみると7に14、7し28、71が7。おお、めちゃくちゃジャストミートでした。はい、ということでここまで目標のところまで達成したので、ここまでですよね。でここまでした後7を四捨五入してくださいから、これ7を四捨五入する、これ繰り上がりますよね。繰り上がるからこれ6になると、だから答えは2.6 倍というふうになるわけです。はい、これね入試問題、大阪府の入試問題めちゃくちゃ出てくるんで、しっかりとね大きく筆算するようにしてください。では次括弧2番見ていきます。はい、これですね。次括弧2番見ていきます。グラフ2はやな、1955年から2030年までの15年ごとの日本の総人口、総人口に占める0から14、15から64、65歳以上の人口割合、2030年は将来予測、まだね2030年じゃないですからね、はい、未来ですね、を示している。グラフ2に2に見られるように、総人口に占める年少者の割合が低下し、高齢者の割合が高まっていくことをっていうことですね。これは、まあこれ少子高齢化なんで、まあ、先に答えだけ書いておきましょうか。はい、少子高齢化と書いてくださいね。高齢の例が難しいですよね。高齢はこうですね。はい、高齢化。はい、ピピー。はい、皆さん引っかかってませんか？少子高齢化って先生に釣られて書いちゃった人は、これちゃんと赤ペンで×しとこう。で先生、あ、まだ間違ったなってもし思ってたら、ちゃんとね、高齢でストップできてたと思います。今回高齢化の化がここに書いてあるから、こっちに化って書いちゃうとダメなんですよね。はい、こっちの方はこれこういうね化のとこね、ここ赤でチェックする癖つけましょうね。はい、そして漢字用字っていうところもねチェックつけるようにしていきましょう。はい、いいですかね。で、今回ポイントがいくつかあって、緑ペンでチェックしていきましょうか。年少者の割合が低下し、はい、年少者の割合が低下しって出てきたら、この時点で少子化になります。少子化って答える場合もあるんですね。でさらに高齢者の割合が高まっていく、2つ言ってるんですよね。高齢者の割合が高まっていく、そうすると高齢化になる。今は少子化と高齢化を合体させて少子高齢化になっているという状態なんで、これ問題によってね答えが様々なパターン組み合わさっていくんで、ちょっと気をつけておいてほしいですね。少子高齢、まあ化はねいらないですけど、イコール、これは少子化プラス高齢化やでってこう書いときましょうか。少子化プラス高齢化やでと、こういうふうに書いておきましょうね。
うん、で今回はダブルのバージョンを聞かれていたということですね。はい、そしてあとこのグラフも見れるようになっていってほしいんですね。先生はね、グラフも見ていきましょう。さあ、グラフを見ていくと0から14歳って書いてますから、0から14歳はこの灰色の部分、最初は 30%、24%、21%、14%、 めっちゃ減ってる、 12%、11%、 めちゃくちゃ減ってますよね。はい、ここが少子化の部分です。で次15から64歳、ここはどうでもいいんですよね、ここは普通の人たちと。で次65歳以上、ここですよね、高齢化ゾーンね。これ、1955年見てください、 5.3% しかいないですよね。ご老人の人、65歳以上の人ほとんどいなかったと、ところが 7.1%10% 増えてきてますね。 17%、 うわー、 26%、 そして 30%、めちゃくちゃ増えてるってね、まあ、これはまだ予測ですけど2030年まで、はい、こっちの上の部分がこれが高齢化ですね、下の部分はこれは少子化の部分ですね。はい、このねグラフもちゃんと見れるようにしましょう。どっちがね聞かれているかしっかり判定できるようにすると強いですね。では次はそのまま各さん読んでいきましょう。グラフとグラフについて正しく読み取っているものを次のアーカレーから一つ選び記号で答えよう。1950年以降では1970年代になって初めて、合計特殊出生率が 2.0 を下回った。動画ストップするとかしてみるといいんじゃないでしょうか。はい、次15から64歳の人口が最も多かった、1970年で、これはグラフ2みたいなかな。1970年は、あ、確かにこれ 68.9 だから一番多いのかな。んちょっと待てよ、あ、これはやばいぞ、これやっとんな、はい、これやっちゃってますね。はい、ちょっとこれ分かりやすく、ちょっと見えやすくするよ。これやっとんな、やっちゃってんね。はい、これどういうことかって言ったら、はい、ちょっと見えやすくします。これね、一瞬これっぽいですよね、 68.9 でこれ 68.2 やから1970年が一番多いような気がするんですけど、これ割合が多いだけで、これ人数どうやろ、1メモリと2メモリとんで、こことここ足したら、まあ、まあ3メモリは超えてるよね、 3.5 ぐらいあるかな、 3.5 メモリぐらいかな、なんとなくね。で今度1985見て、その時に1メモリ、2メモリ、3メモリは確定してあるよね。で残りのここの部分とここの部分足したらどう、4メモリぐらいあるよね。はい、1970年4メモリはないよね。はい、っていう技です、これ、この騙す技ですね。つまり割合としては1970年が一番確かに多いんだけど、人数は1985年の方が多いと。ちょっとこれ文章よく見てみよう。はい、これ人口が最も多いですよね、この割合が最も多いのは1970年だけど、人口が最も多いって言ってるから、これははいダウトってなるわけです。これむず、これちゃんと読めるようにするの強いですよね。日本語しっかり読んでいこう。前半部分はダメと、後半部分も一応読む練習しておきましょうね。この年には合計出生率も 2.0 を上回っていた。これは上のグラフを見ましょうか。1970年はデデンデデン、はい、1970年ここですね。はい、あ、 2.0 上回ってますね。はい、後半部分は合ってます。危ない危ない、騙されへんぞっていうね。これね、大阪のね入試問題こういうのむちゃくちゃ多いですからね、日本語しっかり読みましょう。前半は間違ってて後半は正しかったと。はい、でもこれ正しく読み取っているものやからいいもダメですね。はい、じゃあう見ていこう。
2000年は0から14歳の人口が65歳以上の人口より少なく、ふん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 、これむずいよな。2000年の0から14と65歳以上を比べたいんか。ってことはグラフ2見よう。2000年ここやな、2000年な。これ0から14と65歳以上やったら、65歳以上の方が割合多いから人口も多いよね。65歳以上の人口より少なく、あ、そうよね、はい、これね、日本語この辺もちゃんとね読めるようになってほしいかな。意味わかるかな。ここね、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 いくよ。0から14の人口がですね、あ、だからちょっとここ読みよ、言ってる意味わからん人いると思うから、ちょっとこれ緑ペンでさ、ここチェックしよう。人口がチェックして、より少なくこうしよう、まあ、ここも線引いておこう。0から14の人口が少ない、0から14の人口が少ない65歳ね。ちょっとね、ミスると65歳の以上が少ないんかなと思いがちなんやけど、ちゃんと主語を見よう。0から14が少ない、はい、チェックできたかな。そうすると、はい、これ見ましょう。0から14ここですね、0から14ここ少ない、はい、これ合ってます。さあ後半見ていきましょう。合計特殊出生率も 1.5 を下回っている。2000年、はい、2000年、これはグラフ1を見たらいいよね。2000年はここですね。この時はてててて、あら、はい、これ 1.5 はこのラインやから、あ、 1.5 下回ってるね。おっしゃおっしゃおっしゃ、はい、だからこれは上や、はい、あぶねえあぶねえ、だからカッコさんは上やね。よしで、通常これ上でいいんだけど、 A もちゃんと見てこういうのをね、しっかりと読む練習していきたいですよね。次、2030年において総人口は1985年の当時の総人口より少ない、うんうんうん、2030年は1985年の人口より少ない、はい、こういう時ね、ちょっと読みにくいから、総人口は2013年の総人口を見たらいいのね。グラフにダラン、2030年の総人口は、はい、総人口はここ。つまりこれ横にジューっていったらいいから、はい、1.2 億人、めっちゃ多いね、はい。でそれは1985年当時の総人口より少ない、少なくないよね、多いよね。1985年はダダン、1985年はここやな、はい、1985年ここね。あ、ん？1985年より、ん？ん？ん？ちょ待って、これこんなんしたからわからんようになって、これどう？どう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 ？これ微妙やな、わかりにくい。これでも1985年の方がちょっと多ない？こっちの方が多ない？ちょっとね、こっちの方が少ないよね。うん。ってことは？少なくなり、合ってるんかな、合ってるよね、うん、後ろも読むか、これ前半合ってるっぽいな。後半、65歳以上の人口は0から14歳の人口の3倍を上回る、うんうんうん、はい、こういうのまたややこしいから緑ペンで、はい、主語見ような。65歳以上の人口は、65歳以上の人口、これ2030年の話だから、65歳以上の人口ね、65歳以上の人口は、はい、これは12メモリやね、うん、分かりやすいね、2メモリってことやね、2メモリ12やね、はい。0から14歳の人口、0から14歳はここやな、ここ何人ぐらい、ここ何人ぐらい、ここで2000万人、ここで 0.2 やもんね、 0.2 ってことは2000万人、
これ大丈夫、これ億人って書いてるから、ここ億人って書いてるから 0.2 億人ってことは2000万人なんよ。だから2000万人のこれ3倍、2000万の3倍、うん、よし、ここちょっとむずいからしっかりノートでやろう、ノートでやろう、ノート青ペン出してもらって、2000万、ちょっと待ってよ、この辺ちょっと丁寧にいこう。 0.2 億人、 0.2 億人って2000万やで。ちょっとここね、間違う人結構いると思うからしっかり書いておいて、でさらにそれの3倍って言ってるから、2000万かける3倍は6000万ってことだよね。はい、でそれを上回る6000万以上。はい、これグラフ見たら、グラフ見たら、ちょっとこれいっぱい書きすぎてややこしいからちょっと消すと、グラフ見たら確かに多いけど、これ12メモリやから、2メモリってことは1メモリが2000万人だったよね。これ1メモリがこれ2000万やから、2メモリってことは4000万やね。はい、これはい、3倍は言い過ぎってことやね。はい、だからこれ A は前半は合ってんねんけど後半が間違っているっていうパターンですね。うん、これだいぶやばいよね、いい勉強になるよね。 E やったっけな、 E は前半が間違ってて後半が合ってるやったっけ。で A は前半は合ってて後半が、あ、 E は前半は間違ってたけど後半は合ってるか。で A は前半は間違ってた、あ、合ってたけど後半は間違ってる、うん、はい、あのどこが合っててね、E のどこが間違っててとかね、そういうのをちゃんと言えるようにしておきましょう。はい、よくわからへんかったらもう一度動画見直してください。で、じゃあ括弧4番いきますよ。あ、四角4番ですね。はい、四角4の括弧1って書いていきましょう。でついでに括弧2も書いていきましょうね。うん、では見ていきましょう。四角形、社会生活において対立を合意に導いたり決まりを作ったりする方法について次の問いに答えなさい。はい、これ学校のテストで出てくるワードちょいちょい出てますね。はい、まず対立チェック、そして合意チェック、はい、決まりチェック、はい、この辺がねテスト出てくると思います。過去1、ある中学校の3つのクラスで球技大会の練習場として市民広場を2日間借りることになった。次の資料1は最初に提案された練習場の使い方の一部とその提案に対する生徒 A さんの意見をまとめたものであると。資料1中の X に当てはまる語句を漢字2字で答えなさい。はい、漢字2字言うてるからね。はい、ここは赤ペンでチェックするように。あれ、なんかおかしい、なんかおかしい。はい、赤ペンでチェックするようにしましょうね。漢字2字ボーンと。はい、じゃあ順番に見ていきましょう。はい、練習場の使い方の一部、市民広場を練習場として使用できるのは午前に1クラス、午後に1クラス、方法、運動会のクラス対抗リレーで優勝した1クラスに、練習場の使用時間を多く割り当てる。ああ、なるほど、だから優勝したらめっちゃ練習していいよみたいな、そういう感じだな。で A さんの意見、前年度に優勝してない2クラスの練習の機会が少なくなる。ああ、確かにね、練習、優勝した人はいっぱい練習できるから。はいはいはい、 X という観点から見ると課題がある。はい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 、この X っていうのが構、あれ構成ですね。はい、行きましょう。これは構成、構成っていうのはその平等じゃないよねっていうことですね。そんなんしたら優勝チームがまた強くなるから、また次の年も優勝してまうやんっていうことなんですよ。はい、だから構成という観点から見ると課題があると言ってるわけです。でどのクラスの生徒も納得できる合意に向けて、はい、これね、合意というワード出てきてます。合意っていうのがみんなが納得するってことですね。合意チェックしておきましょうに向けて話し合いを続けるべきだ、うん、あんまり良くないんじゃないかっていうことを言ってあるんですね。次、括弧には、右の資料には決まりを作るための主な2つの採決方法の長所と短所をまとめたものである。資料中の Y に当てはまる内容を小数という語句を用いて簡単に書きましょう。はい、採決方法、多数決と全会一致、うん、
これね、学校でもね、多数決っていうのをよくやるよね。はい、多数決っていうのは、まあ、もうとりあえずじゃあ、多い方の人で決めようっていうことですね。で、全会一っていうのは全員が当たる、一緒になるまでやるっていうことですね。はい、調書見ていきましょう。一定時間内で決定できる、うん、もう、はい、時間が来たからもう多数決で決めようっていうことはできる、だけど短所、決定に、はい、これ不満持つ人いますよね。だから少数派の人たちは不満になっちゃうわけよね。だから少数派の意見が反映されませんってことでしょうか。はい、はい、じゃあ答え書いてみましょう。 Y のところね。あれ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 、はい、はい、過去に少数派の意見が反映、されにくいにしようか。にくいなると。はい、誰か引っかかってませんか。はい、もうこうね、ちょいちょいはめてくるからね。これ丸書いたらダメですよ。はい、なんで丸書いたらダメなのって言ったら、はい、ここですね。これは、まあ、赤ペンにしよっか。はい、ここに丸書いてありますからね。はい、ちゃんと Y に当てはまるやつやから、この場合は丸は書いたらダメですよと。この辺ね、引っかかりやすいんで気をつけましょうね。はい、これで問題終わりやけど、前回1の方も見ていきましょうね。決定にみんなが納得する、うん、確かに全員が同じ意見になるからみんなは納得するよね。だけど決定に時間がかかりやすい、うん、もう全員が納得するまでやろうと思ったらもう時間が無限にかかっちゃいますよねと、そういう話です。はい、いいでしょうか。こんな感じで、はい、P3 ページは終わりたいと思います。お疲れ様でした。